ポケモン ZA のアップで内容が噛みすぎて、全ユーザーが歓喜しています。1月22日に配信されたポケモンレジェンズ ZA の更新データバージョン 2.0.1。これまで ZA は面白いけど不便と言われ続けてきた不満点を、この1回のアップデでごっそり解消。特にメガ進化周りとショップの改善が、もはや別ゲーレベルに快適になっています。SNS でも大きな反響を呼んでいます。話題のお知らせ。公式サイトの発表内容をまとめるとこうなります。一部アイテムの所持上限数を拡張し、ショップでの利便性を向上。さらに M 次元ラッシュ関連の不具合を修正しましたとのこと。一見地味ですが、中身はまさに神アップデでした。それでは、ネットの反応を見ていきましょう。おー、ついに来たか。メガかけら9999個は草、一気に10倍かよ。10倍は笑う。ついに桁を間違えたか？今まで999個で溢れてたのなんだったんだ。様、愛してる、一生ついていくわ。溢れるのが嫌で攻略止めてたから、ようやく再開できる。二度見したわ、桁が1個違うんだもん。メガ次元ラッシュ周回がはかどりすぎて寝られぬ。上限解放、早すぎてビビる。有能すぎる。9999個はもはや実質無限って草。実質、今日が追加コンテンツの配信日だろ。エゴサしすぎだろう有能すぎて怖い。昔の思い出のポケモンたちが、これで救われるわ。これでもうかけら溢れるのを気にせず、メガ次元ラッシュを爆走できるわ。これでメガ進化使い放題やな。周回がはかどりすぎて、スイッチ2のバッテリーが持たん。メガ次元ラッシュ中に中断されないの、QOL 爆上がりすぎて最高だわ。カンスト目指して、今日から見荒れしてに永住します。メガかけら溢れる恐怖から卒業、これぞ神アップデ。アップデ内容がユーザーの理想通りすぎて震える。木の実まとめ買い、ついに解禁。神ゲー確定だわ。1個ずつ買わされてたあの供養から解放される。ヌーボカフェ3号店の店員、有能すぎて惚れる。ストーリー中盤で木の実補充できるの、神すぎて震える。100個単位で買えるの、マジで快適すぎ。見荒れしての店員、過労死から解放されてて草。UI がポケモン GO 並みに使いやすくなってて感動してる。これでようやく、まともに育成ができるわ。連打しすぎて A ボタン壊れるかと思ってた。まとめ買いできないのが不便すぎて、ZA 放置してた俺も復帰確定。木の実まとめ買いだけで、QOL が倍上がったけん。買った後のカランカランって音、まとめ買いでも聞かせて。最初からこの仕様にしとけよ。でも大満足。見荒れしての経済がこれで回るな。このアップでは文句なしの100点。スイッチ2でやると処理が早すぎて、爆速で買い物終わる。ショップの利便性向上とか、地味だけど一番嬉しいやつ。これでアップデバージョン 2.0.1 は伝説になったな。木の実の在庫処分だろ。ってぐらい爆買いしてくるわ。マジでユーザーの声聞きすぎ。神すぎる。色違いメガ図鑑のバグ、ようやく治ったか。DLC 前の色違いが登録されないの、悲しすぎたからマジで助かる。昔から可愛がってる色違いも図鑑に乗るの、胸熱。技を出す方向がバグってたの、シュールすぎて逆に好きだった。あさっての方向向いてビーム打つの治ったのか。面白かったのに。天候が晴れから変わらないバグ、一生夏休みかと思ったわ。見荒れの天候がようやく動く。感動だわ。ミッション188積んでたから、これだけで神アップで確定。クリアにならないのは鬼畜すぎて草。ようやくスッキリできるわ。異次元に出入りすれば治るって、公式がライフハック出してる。関係ないシーンの画像が表示されるバグ、心霊現象みたいで怖かった。公式の修正スピード、メガ次元の移動並みに速くて草。ポケモン GO やってる時みたいに、色違い収集がはかどるわ。ヌーボカフェに通う理由ができて嬉しい。色違いメガ図鑑が埋まっていく快感。たまらん。ミッション中に別の画像出るとか、どんな不具合だよ。特定の異次元だけ不具合多かったから、これで安心して潜れるわ。特定の方向に向かないバグ、実質目隠しプレイで草。運営のガチすぎる対応力、メガ進化レベルやん。手のひらくるっくるで草、でもこれは神と言わざるを得ない。いかがでしたか？正直、メガかけらの上限拡張やバグ修正はもっと早く欲しかったですが、こうして全方位に完璧な対応をしてくれる運営は最高ですよね。
皆さんは、今回のアップデで一番、神と思ったのはどれですか？ぜひコメント欄で教えてください。ロトムの電脳掲示板では、ポケモンの最新情報をまとめていきます。次の動画も見たい、と思ってくれた方は、ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。それでは、また次の動画でお会いしましょう。